次の角を度数は弧度に、弧度は度数に直せと。要は何ですか、なんちゃら度っていうのをなんちゃらパイに直せっていうの話だね。もしくは逆になんちゃらパイっていうのをなんちゃら度に直せってことやろ。ほな、これまあ簡単な話ですよ。60度って何パイですかいう話やろ。もともとな、ちょっと一番やる前に、そもそも、パイって何やねんと。ラジアンって何なんですかっていう話だけど、これ半径が1の円ね。これ1な大きさ。ここ1な。あとマイナス1な、こっちマイナス1かな。これの、要は例えばですね、これ、30度動いたよってしたとするやん。これはこの30度っていうのはここの角度の話をしてんねんな。それに対して、これ円周ってさ、ぐるっと回すと何ぼかって言ったら、円周の公式は 2πr でしたよね。で、半径が今回1なんで、ここに1をポンって放り込んであげると、2π ってなるわけよ。これ円周な。円周が 2π ってことやんか。ほな、この30度って、要は、よいしょ。この1周分をさ、要は 2π を、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12 等分したもんの1個やねんな。だから30度っていうのはつまり 2π を12等分したもの、まあ、つまり6分の π っていうふうに表すことができるわけよ。30度っていうのは角度の表し方よね。で、6分の π っていうのはここの長さ、この長さですか、で表したものなのよ。角度的に言うと30度やし、動いたこの長さ的に言うと6分の π ってこと。でもどちらも同じ、要はこのラインのことを表してるわけやんな。ここのラインから30度ググググって傾けたラインがこれやでとか、もしくはここのラインから、6分の π の弧の長さだけググググって傾けたところがここやでっていう話やから、同じ要はラインの話をしてるわけよね。要はラジアンっていうのはそういうこと。ほな、60度って何ですかってことやけど、要は 2π の長さが360度に相当してるわけよね。つまり π っていうのが180度に相当してるわけよ。じゃあ60度ってさ、この180度を3分の1したもんでしょ。じゃあ π も当然3分の1ってあげて3分の 1π でしょっていう話です。いい？で、計算で一応出せるようにしときましょうか。計算で出せるようにするとめちゃ楽や。60度ってことは、要は、180度分の60度。じゃなくて、じゃないことはないんやけど、60度を、こうしようか。180度分の π ってしときます。ね。要は比率ですよ。180だったら π でしょ。じゃあ60度だったらなんぼなのみたいな話だから。要は180分の π しとけばいいよってことよ。そうするとこれで約分して、6,3,18 やから、ほな、3分の π って出た。ほな、2番も一緒やね。2番も390度っていうのは何π やねんって言うたら、でしょ。180か。180分の π しときましょう。そうすると、00切れて、3が368こうか。もう1回、もう無理やね。ってことはこれで6分の 13π って出ましたね。はい。答え出てしまいました。3番いきますよ、3番。3番も一緒で、マイナス615度っていうのは何パイやねんって言ったら180分のパイしとけばいいわけよ。そうするとピッピッて消え、あ、ちょっと待って、0は消えへんわ。5で割るんですか？3で1回割ります。サブ68の、32が6350、ここやもんな。で、5で割りますか。5の51が5520、5で割ったらマイナス5,4,20の5,1が5や。もう無理ですか？無理っぽいですね。ってことは12、マイナス12分の 41π っていうことでした。はい。じゃあその次、後半いきますよ。4番、5番、6番はね、めちゃめちゃ実は簡単で、さっきも言いましたけど、π っていうのは180度に相当してるわけでしょ。じゃあ 2π っていうのは180度が2倍になってるわけやんか。で、360度ってことなのよ。ほなさ、今のここの π を180に変えればいいんじゃないの。ああ、失敗した。180に変えればいいんじゃん。ということで、4分の π は、4分の π ってどうやって変形するかって言ったら、4分の180度って変えればいいんじゃないの。ここの π って書いてるところを180に変えればいいね。そうすると、これで出ましたよと。45度ですか。はい。
え、その次のじゃあ5番いきますよ。5番も一緒や。マイナス6分の 7π な。マイナス6分の 7π ってことは、それはマイナス6分の 7×π の分180に変えましょう。これです。6、3、18やから30の、マイナス3、7、21ですか。こうか。マイナス210度ってこと。で、その次の6番。6番は3分の23な。3分の 23π。3分の 23π も同じや。3分の 23× はい、180度ですよね。ああ。ということで、サブ68ですか。じゃあ6かけましょうか。6318の622やからこうか。1380度って出ました。はい、これだけです。めちゃ簡単やったね。ということでした。